こんばんは。リラックスした時間を過ごす準備が整いましたか？今からあなたを穏やかな眠りの世界へと導くためのナレーションをお届けします。このナレーションでは特別な音の周波数、ソルフェジオ周波数の 528Hz を使用します。これからの時間、あなたはただリラックスして心と体が静かに安らぐのを感じるだけで大丈夫です。まず最初にソルフェジオ周波数について少しお話ししましょう。ソルフェジオ周波数とは古代から使われてきた音の周波数のことで、特定の波長が持つ癒しの効果が広く知られています。ソルフェジオ周波数には様々な種類があり、それぞれに異なる作用や効果があるとされています。その中でも特に注目されているのが 528Hz の周波数です。528Hz のソルフェジオ周波数は、特に奇跡の周波数として知られており、細胞の修復や DNA の再生に働きかけると言われています。この周波数が持つ音の振動は、私たちの心と体に深いリラクゼーションをもたらし、内なる平和と調和を取り戻す助けをしてくれます。また、この周波数は心の安定を促進し、ストレスや不安を和らげる効果が期待されるため、安らかな睡眠を得るための強力なサポートとなります。それでは、これから 528Hz のソルフェジオ周波数に身を委ね、深い眠りへと誘われていきましょう。どうぞ楽な姿勢でおくつろぎください。体の力を抜いて、心地よい眠りへと向かう準備ができたら、静かに目を閉じてください。まずは、ゆっくりと深呼吸をしましょう。鼻から大きく息を吸い込んで、新鮮な空気が体中に広がるのを感じてください。次に、ゆっくりと口から息を吐き出し、体の中に溜まっていた緊張や疲れが、すべて外に出ていくのを感じます。これを何度か繰り返すうちに、体がどんどんリラックスしていくのを感じるでしょう。深呼吸を続けながら、心地よい静けさが体中に広がっていきます。心と体が、ゆっくりと穏やかな状態に導かれていくのを感じてください。さて、ここからは 528Hz のソルフェジオ周波数があなたの心と体に働きかけていきます。この音の振動がまるで柔らかな波のようにあなたの全身を包み込んでいくのを感じてみてください。この 528Hz の周波数は細胞レベルでの修復や再生を促進し、心と体のバランスを取り戻すためのサポートをしてくれます。あなたは今、この音の波に身を委ねるだけで、自然と深いリラクゼーションへと導かれていきます。この周波数があなたの心の中に広がる静けさを深め、不安やストレスを和らげてくれます。日常の喧騒や心配事は徐々に遠ざかり、静かな平和があなたの心の中に広がっていくのを感じてください。この 528Hz の振動が
あなたの心と体のすべてに行き渡り、バランスを整えていきます。まるであなたの体全体が自然のリズムと共鳴しているかのようです。心地よい調和が体の隅々まで広がり、あなたを包み込んでいきます。体の中にあるすべての細胞がこの 528Hz の周波数に反応し、穏やかな振動を感じています。細胞の一つ一つがこの音の波動を受け取り、癒しと再生が促進されているのを感じてください。あなたの体が 528Hz の振動によって今まで感じたことのないほどの深いリラクゼーションを体験しているのを感じます。この心地よい感覚に身を任せるだけで、あなたは自然と眠りへと誘われていくのです。さあ、今あなたは心も体も完全にリラックスし、静かな眠りへと向かう準備が整いました。528Hz のソルフェジオ周波数があなたを深い眠りの世界へと優しく導いてくれます。あなたは今ただこの音に身を委ね、自然のリズムに合わせて深い眠りに落ちていくだけです。何も考えず、ただ音に身を任せることで、あなたの心と体は静けさに包まれ、安らかな眠りに落ちていきます。目の前に広がるのは穏やかで平和な世界です。すべての悩みや不安は遠ざかり、静かな眠りがあなたを包み込んでくれます。528Hz の周波数があなたの心の奥深くに届き、安らかな眠りの中であなたの体と心を癒し続けてくれるでしょう。今、あなたは夢の世界へと入り込んでいます。528Hz の音はあなたの夢の中でも響き続け、心と体を癒し続けてくれます。夢の中であなたは穏やかな風景の中を歩いているかもしれません。心地よい風が吹き、周りには美しい自然が広がっています。この夢の世界であなたは完全にリラックスし、心も体も癒されているのを感じます。すべてが静かで安らかな時間が流れています。528Hz の周波数があなたの夢の中でも働きかけ、深い癒しと再生をもたらしてくれます。今、あなたは完全にリラックスし、深い眠りに包まれています。528Hz のソルフェジオ周波数があなたの心と体を癒し、再生を促してくれています。明日の朝、あなたはすっきりと目覚め、心も体もリフレッシュされた状態で、新しい一日を迎えることができるでしょう。それでは、どうぞ心地よい眠りをお楽しみください。おやすみなさい。素敵な夢を。